スパロテと言います。ぜひよろしければ聴いていってください、1曲目はカバー曲からお届けしようかなと思います。それでは今日はバイオリニスト博士太郎さんの、情熱大陸演奏します。聴いてください。お届けいたしました。改めましてバロテと言います。バイオリンとコントラバスのユニットをやっております。皆様もしよろしければ、チラシを置いてあります。ありがとうございます。ぜひ手に取っていってください、ということで、もう一曲お届けしたいと思います。次の曲はバロテのオリジナル曲になります、今日も持ってきている、ですね、水色のオーソーブバロテというアルバムに収録されている思い出になる前にという曲をお届けしようと思います。
時間の大切さだったりとか、それから人の命の大切さだったり、儚いものだったり、自分の心の中にこう何か感じながら、聞いていただけたらと思います。聞いてください。思い出になる前フリーライブの、イベントのお知らせをさせていただこうかなと思います。12月の10日土曜日に、東戸塚ですね、私たち所属してディストルミュージックエンターテインメントの、みんなが大集合して、やる屋外でのフリーイベントがあります。
西武東戸塚店さんのエントランスでやります。無料で見ていただけますのでぜひぜひ来てほしいなと思います。私たち以外にもあの歌を歌うシンガーソングライターの方たちたくさん出ます。私たちは2ステージですね、20分間のステージ2ステージ演奏させていただきますし、最後にみんなでの合同ステージもあるので普段あまりやらないんですけども、歌の方のサポートとして、後ろで演奏させていただきますのでぜひ聴いてほしいなと思います。ということでもう一曲だけお届けしようと思います。オースオブバロテというアルバムからオリジナル曲のきっと大丈夫をお届けします。聴いてください。2曲ほどお届けして今日は終わりにしようかなと思います。よかったら聴いていってください。では1曲目かな、クラシックコレクションより1曲お届けしようかなと思います。クライスラー作曲の愛の喜びという、バイオリンの曲を聴いてください。
お届けいたしました。ということでもう一曲このステージ最後に今日の路上ライブ最後の曲をお届けしようと思います。11月12日に、ちょっと大きなホールワンマンライブを開催しまして、たくさんの方にご来場いただき本当にありがとうございました。その日にですねありがとうございます。レコ発ということで CD を発売させていただきました。3曲入り1000円の CD になります。その中の、タイトル曲終わりの先にあるものという曲を最後にお届けして終わろうと思います。聴いてください。Thank you.
ということで、今日の路上ライブ以上にしたいと思いますが、よかったらチラシだけでももらって帰ってください。そして、今演奏させていただいた終わりの先にあるものの作った CD、はい、あそして他の、オリジナル曲の CD や、1個前に弾いたクラシックのカバーの CD もございます。よかったら手に取って見てみてください。そして今日何回もお知らせしているさせていただいているんですが、12月29日に横浜オーサイトというライブハウスでライブがございます。今日からチケット発売になっているんですけれども、このライブ、私たち2人だけではなくて、サポートが実はつくことが決まりました。ギターとかドラムとか今日はオケで流しているんですけども、全部生で聴けるのでぜひぜひ本当におすすめのライブになっております。チケット2500円前売りになっておりますので、ぜひお声掛けください。よろしくお願いします。ということで今日は長い間寒いところありがとうございました。バルテでした。